されております。安全確認を行いますので少々お待ちください。ご視聴のところ大変ご迷惑をおかけいたしまして申し訳ございません。急停車大変失礼をいたしました。急停車だって急停車だってね。ねえ。危ない危ない。どうしたんだちゃんと座ってて。ごちそうさまでした。これより踏切問題手前におきまして再度急停車いたしまして安全確認を行います。ご視聴のところ大変ご迷惑をおかけして申し訳ございません。この先の踏切問題におきまして吉田で信号が発信されておりまして急停車をいたしました。大変失礼いたしました。何もなかったって。もう一回でも止まる。また踏切の手前で止まる。急停止。はい、運転して。いえ。だって昨日だって急停車してたの。ご案内いたします。この先の踏切問題におきまして非常知らせの信号が発信されておりますので安全確認を行っております。少々お待ちください。ご視聴のところ大変ご迷惑をおかけいたしましてご視聴ください。ねえ。ご視聴様でした。安全確認が取れましたので、これより通常運転をいたします。新河岸駅手前の踏切におきまして、お客様が直前ボタンを押した人が直前ボタンを押したために安全装置が働きまして、急停車をいたしました。大変失礼いたしました。これより通常運転を行います。